セールですね。そんな何ヶ月ぶりそれは。何年ぶりだ。おばさんのそんな？オートキャンプ場。やっぱセルですね。セルやっぱセル。セル。あ、来ました。
どうなんですかね、これ来年年明けぐらいにはトイレとかつけてくれるんですかね。どうなんだろうね。何我が80万で買ってくれんの？何を？これ。いや、でかいのはいいや。戦車道で。1000cc だよ、1000cc。1000cc ね。これじゃキャンプできないからね。いやいやいや、できるできる。重くてね。すげえな、これも相当金かかってんね。うん。言われた。岡林さんちょっと太りすぎですねって1年前に比べて5キロ太ってますよって。なんだ、大したことないよ。5キロ。内科の先生にちょっと痩せた方がいいですね。今更？うん、そうだね。5キロも重いと最高速も5キロぐらい落ちるんじゃないの？タバコやめてからタバコのせいにしちゃダメだよ。タバコのせいにしちゃダメだよ。タバコじゃないよ。味覚が全然違うんですよね、タバコ吸ってる時と。飯ばっか食ってっからな。いいな、何にもなくて静かでいいや。よかったですね、収穫終わってからで。